Здравствуйте! バーチャル革命家のネリと申します。年明けに風邪をひいてしまって動画投稿をしばらくお休みしていました。すみません。まだちょっと声が治らないんですけど、今日は社会主義と共産主義の違いについて解説していきたいと思います。意外と知ってる人は少ないんじゃないかなという気がします、ここら辺は。社会主義や共産主義は時代や人によって本当に考え方がまちまちなので、一概に定義することは難しいんですけど、本当にざっくり言ってしまうと、社会主義が穏健派、共産主義は過激派です。本当にざっくり言うとね。社会主義とは生産手段の社会的共有、管理によって平等な社会を実現しようとする思想のことです。社会主義では資本を国家が管理して国民に平等に分配します。一方、共産主義は財産の私有を否定し、生産手段を共有することによって貧富のない社会を実現しようとする発想です。社会主義との違いは分配が平等なだけでなく、各人の財産まで平等であるべきとする点です。よって共産主義社会では国民全員が全く同じ教育を受け、全く同じ仕事をし、同じタイプの家で生活し、同じ車を使うことになります。マルクスは社会主義とは低い段階の共産主義であり、革命の後社会主義は共産主義へと移行し完了するとしています。つまりマルクスは共産主義者だったわけですね。マルクスによると、社会主義では人々は能力に応じて働き、労働に応じて受け取ります。一方、共産主義では人々は能力に応じて働き、必要に応じて受け取ります。個々人の能力差による賃金の差を社会主義では認めているけど、共産主義はそれも存在しない、完全に全てが平等な社会なのです。共産主義はプロレタリアート革命による独裁国家の必要性を主張し、この考え方はマルクス・レーニン主義に受け継がれていきました。一方、社会主義からは議会制にのっとった改革を主張する社会民主主義が登場し、イギリス労働党やフランス社会党などに受け継がれました。では、ソ連は共産主義社会だったかというと、そんなことは全くありませんね。ソ連が成立した直後、革命を広げるな、社会主義を広めるなということで周辺国が攻撃してきたので、ソ連はしばらく戦争をすることになります。で、この時にガッチガチの経済統制政策、戦時共産主義を導入してあらゆる企業の国営化、農作物の強制徴収、ストライキに銃殺で対応などを行った結果、なんとね、数百万人が餓死する大惨事になっちゃったんですよ。で、これにはさすがのレーニンもやりすぎたと反省して、国民により資本主義的自由を与えたネップを実施したところ、経済が回復したのです。その後ネップは廃止され、スターリンによって5カ年計画が実施され、農業の集団化が行われていきます。これがコルホーズです。で、このコルホーズは生産された作物は基本的に全て国のものになるんですけど、実は個人の庭で育てられたものだけは個人が自由に売買していいことになってました。で、これは自由市場で取引されるんですけど、この自由市場、面白いことに国営スーパーで売ってるコルホーズ産のものとは明らかに質の違うものが置いてあるんですよ。例えばリンゴを買いに行くとするじゃないですか。そうすると、コルホーズ産のものなんかはこんぐらいの大きさ、赤ちゃんの握り拳大の大きさ、これより小さいぐらいの大きさで、それで色艶も全然良くなくて傷だらけでみたいな、そういうものしか売ってないんですよ、国営スーパーだと。でもそれが自由市場だともうちゃんとした大きさのやつでツヤツヤで色も良くてみたいな、そういうのが市場に行くと売ってる。で、あとはスーパーには絶対にない鶏肉が市場でだけ売ってたりとか、もちろん値段も相応にするんですけど、明らかに質がいいものが売ってるので、市場は毎日大盛況、すぐなくなっちゃうみたいな、そういうことになってました。国民の目から見ても、社会主義と資本主義の違いは明らかでした。で、ソ連ではこのような抜け道が社会主義の中にも存在したから、なんとか存続できたのかもしれません。さらに一部の共産党エリートは良い家に住んだり、良い生活用品を手に入れられる特権階級であり、もうとても全国民が平等な社会とは言えない、そんなことになったんですね。で、他の社会主義国でも1960年代以降、資本主義を部分的に取り入れた混合経済を採用していき、現在では純粋な社会主義経済を採用している国家はありません。混合経済を採用する社会主義国としては、キューバ、
ベトナム、ラオスなどがあります。ちなみにより過激な共産主義を目指した国も過去には存在していて、大躍進政策下の中華人民共和国やポル・ポト時代の民主カンプチアなどがそれにあたります。民主カンプチアっていうのは現在のカンボジアなんですけど、アメリカ軍の爆撃で国土がめっちゃくちゃになったところで、都市の住民を農村に強制移住させる、通貨を廃止する、家族制度を廃止する、知識人を虐殺するなどもとんでもない政策を徹底して行った結果、人口の4分の1が死にました。このように20世紀の歴史の中で純粋な社会主義経済は実現できないということが証明されています。しかし現代でも社会主義が消え去ったわけではないんです。むしろ私たちの身近に存在しています。例えば保険。社会民主主義はヨーロッパで成長し、福祉国家という考えを生み出しました。社会保険、年金、無償教育などがそうです。実は純粋な自由本人型資本主義をとっている国も世界に存在しません。私たちが資本主義と言っているのも実は一部に社会主義を取り入れた混合経済なのです。このように純粋な資本主義、社会主義というものは現実には存在しなくて、どの程度のところでバランスをとっていくかという模索をしているのが現在の世界です。世界中で経済格差が問題になっている今、私たちは再びこのバランスを見直す必要のある時期に来ていると私は思います。最後までご覧いただきありがとうございました。社会主義についての動画はまたいくつか投稿していきたいと思っているので、続きを見たいと思った方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは今日はこの辺で。パカーン。